26時間半のね、24時間定員ももうすぐ終わるところなんですけど、今年からは UE テームでシャオくんがちょっと、今まではつい21の近くからちょっと離れたところにできたんで、で、しかも今年はなにわ男子っていうジャニーズ系のメンバーが、関西地域密着のね、ジャニーズジュニアのメンバーであるなにわ男子さんが出演するっていうことになって、かなりこう、待ち受けてるんですね。すごいこう、環境みたいな。スタジオのこう外で待機してくださいみたいな感じになってるんですね。ないと最前列には入れないみたいですね。整理券持ってない人はもうちょっと出待ちせなあかん。それだけなにわ男子の影響力が強いんですね。雨がね、降り続いてますけど、それでも元気いっぱいに皆さん来てますね。今年最後の夏の思い出にね。
ってる。階段があります。お気をつけください。写真撮影の方。はい。26時間半のね、24時間定員ももうすぐ終わるところなんですけど、今年から UETM の社屋がちょっと今まで水21の近くからちょっと離れたところにできたん で、しかも今年はなにわ男子っていうジャニーズ系のメンバーが、関西地域密着のね、ジャニーズジュニアのメンバーであるなにわ男子さんが出演するということになって、かなりこう待ち受けてるんですね。すごい環境みたいな、スタジオのこう外で待機してくださいみたいな感じになってるんですね。ないと最前列には入れないみたいですね。整理券持ってない人はもうちょっと出待ちせなあかん。それだけなにわ男子の影響力が強いんですね。
Thank you.